満月。300度超え。カパー。おむで。どんぐりの木の匂いいいね。裏のこっちがなら。どこだっけな。話してるのミョンミョンミョンってなるでしょ。そうそうそう。107度。怖っ。なんかつけたらすぐこっちまで来そう。あ、いいや。ちょっとしばらく。はい、こっち。まあ、いっか。流木で。見て。怖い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 。満月。だっけ。
300度超え。ウェイ。お、持ってろほろ。ウェイ。乾杯。栗桜、こっちなら、これ今日あったこれ。桜の巣。おお、いい匂い。こっちなら、どんぐりのくす。おお、もで。どんぐりの木の匂い、いいね。これ何の木か分かりません。こっちが桜の、こっちが奈良。これ杉。人畑な。元気もりもり。